おはようございます。長州史跡探訪ナビゲーターのマッキーです。いつもこちらのチャンネルをご覧いただき本当にありがとうございます。今日も幕末長州の史跡を探訪してまいりましょう。それでは長州史跡探訪。1864年元治元年9月26日、須府正之助は山口市にある庄屋吉富寛一宅で謹慎中に自刃。禁門の変の敗北で長州藩は朝敵となり、藩内の藩政は真っ二つに割れ、身をもって藩内の紛争を防ぐため責任を取ったのでした。須府様が亡くなる前日の9月25日、御前会議の帰り道に井上文太は俗論派の刺客に襲われ瀕死の重傷を負います。当然その事件は須府様の耳にも入りました。吉富さんは急いで文太さんのもとへと駆けつけますが、須府様の異変に気づいていたので奥様にしっかり見張っていてほしいとお願いしていたようです。しかし庭に出た須府様は隠し持っていた小刀で自刃してしまうのでした。文太さんが俗論派に襲撃されたことがショックだったのも影響しているのか、その翌日に亡くなるとは。尊王攘夷派、正義派の支柱が失われたことで、俗論派は幕府への謝罪と恭順を推し進めます。その反省に逆らう者には厳しい処罰と地の粛清が行われるのでした。そしてこちらが山口県山口市須府町です。須府様の名を冠しています。その場所に須府様の眠る墓所があります。須府公園と名付けられ、とても広くて立派な公園があります。割と街中の住宅街の中にあるのですが、車では行けずかなり難易度の高い場所にございます。おっと、見えてまいりましたね。遠くから見てもわかるくらい非常に背の高い大きな顕彰碑です。いや、なんて立派な。さすがは須府様としか言いようがありませんね。ここまで立派な顕彰碑は他では見たことがありません。1931年昭和6年に建てられた顕彰碑で、須府様の遺訓を永久に伝えるため自刃した地の近くに有志の方々が建築したそうです。記号は藩主毛利高近公の孫毛利元明公によるものです。はい、こちらが須府正之助墓所です。萩のお酒をお供えさせていただき、手を合わさせていただきました。墓碑名に浅田康介とあります。さて、なぜでしょう。前回もお話に出ましたが、須府様はお酒がとてもお好きで、お酒でのトラブルを起こしておられます。薩摩藩との酒宴で相手をディスって切り合いになりかけると、大久保利通が畳を剥がし、手のひらでくるくるとぶん回す畳回しで場の空気を笑いに変えて事なきを得たとか、土佐藩主山内陽道に対し酒宴の席で須府様は、陽道公は尊王攘夷をちゃらかしなさると酩酊状態で馬上からディスったと伝えられています。陽道公は公武合体を終戦しましたが、酔えば金の冷めれば砂漠とも言われていました。陽道公もお酒が大好きだったそうですね。これって酔っ払いの喧嘩なんじゃないか説も飛び出しますが、まあそこはね。当然藩主をディスられ激怒した土佐藩士たちは抜刀し、須府様を斬ろうとします。その瞬間、抜刀した新作さんが須府様と土佐藩士の間に飛び込み、須府様を斬るように見せかけて馬の尻を切りつけます。びっくりした馬は須府様を乗せたまま走り去っていき、その場は事なきを得たと言われています。後に長州藩は陽道公に謝罪し、表向きは須府様を江戸から長州に帰国させます。もしくは責任を取って須府様は死んだと伝えたとか。なので
浅田康介と変名させ江戸で勤務させ続けたという説があるようです。浅田康介の浅田はすぐさまの育った長門市三角町浅田から取ったのだと知った時はと感動しました。いつもフォローに回るすぐさまも振り切った今日を実践できる長州男児だったんだなと誇らしく思いました。藩主毛利田勝加工はいやいやお前もかいシャレにならんぞと思ったかもしれませんが、冷静沈着な弟分桂小五郎はようたら目がぐるぐる回って教養に欠けた人物の目になる、酒をやめ済んだ君子の目になってほしい、飲むなかれ飲むなかれと落書きを書いてすぐさまの枕元に置いていたそうです。なんてあすべく人物なんでしょうか。大好きです。はい、このようなすぐさまにまつわる諸説ふんふんエピソードが長州には残されています。母姫名に鈴政之助と刻めないこうした理由があったんですね。無念な最後を迎えた鈴様ですが、生前亡くなる直前にこのような言葉を残しています。わしの屍を行動の傍らに難面して埋めよ、敵来たらば霊が叱咤して退けん。鈴様の凄まじい気概と志を感じさせますね。遺言の通りこの場所に埋葬されたのですね。現在山口のこの地は須府町と呼ばれ、今も須府様の息づく町なのです。はい、こちらは山口県山口市亀山にあるサビエル記念聖堂です。フランシスコ・サビエルが山口に布教に訪れ、クリスマス発祥の地とも呼ばれています。幕末と何の関係が？はい、ありません。ありませんのだが、なぜかなぜかこちらに鈴様の顕彰碑が建てられています。おお、なぜだ、不思議です。ちょっとツタやら苔むしていて非常に読みにくいですが、確かに鈴様の顕彰碑で間違いありません。よーく読んでみると最後のあたりに藩主毛利高近公の子息にあたる毛利元就公と井上文太後の井上薫と長州三筆野村元助の名が刻まれていました。そして向かい合うように顕彰碑がもう一つありまして、なんとこちら金門の変に散った東照木島又兵の顕彰碑でした。違和感しかないと思いましたが、亀山は毛利家ゆかりの場所ですので、優秀な重臣たちの碑があっても不思議ではありません。こちらはまた改めて探訪しましょう。はい、長州史跡探訪いかがでしたでしょうか。前編中編後編と3部作構成のすぐさまの史跡探訪でした。非常に魅力的な人物なので、1回の史跡探訪では不可能だと判断しました。藩主毛利高近公や村田清風といった上司や先輩から愛され、松島豪造、古原良造といった同世代の仲間たちからも信頼され、後輩である桂小五郎らからも慕われ、松陰先生や松下村塾の門下生、高杉晋作や久坂玄瑞ら狂うことを厭わない若者たちからも頼りにされ、情に厚く包容力もあり、まさに理想の上司、理想の人間ですね。ちょっとお酒が入るとはいけませんが、そこがまた可愛いです。さて、まだまだ長州の史跡はたくさんありますので、これからも探訪してまいりますね。面白かったら高評価、チャンネル登録をしていただけると大変幸せます。それでは次回の長州史跡探訪でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。次回の長州史跡探訪は海からの異国の攻撃に備え、萩の女子たちが立ち上がりました。女子台場です。
楽しみに。